暖かい春になりました。山も野原も一面に美しい緑色になって綺麗な花が咲き始めました。小川にはメダカが楽しそうに泳いでいます。そこへ一匹のアリが独り言を言いながら散歩にやってきました。なんていいお天気なんだろう。あんまり働いたので喉が渇いてしょうがない。どこかおいしい水のあるところがないかな。アリさんはきっと甘いお菓子のごちそうを縁やら縁やらと自分の巣に運んだので喉が渇いたのでしょう。アリさんがそんなことを言いながら歩いていると木の上からハトさんがくるんぽくるんぽと声をかけました。アリさん、おはよう。どこ行くのですか？おはよう、ハトさん。小川へ水を飲みに行くところですよ。私も喉が渇いたから一緒に行きましょう。ちょっと待っててくださいね。アリさんとハトさんは仲良く小川に行きました。アリさんは小川のほとりの岩にしがみついて夢中で飲んでいます。あまり体を出すと危ないですよ、と木の上からハトさんが親切に注意しました。小川の水音でアリさんにはハトさんの言葉が聞こえないようです。あっという間にアリさんは小川の流れの中に滑って落ちてしまいました。助けてくれ、アップアップ、助けてくれ、ハトさんお願いです。かわいそうにアリさんはどんどんと水に流されていきました。この様子を木の上で見ていたハトさんは急いで木の葉を一枚加えてアリさんが流されている方へ飛んでいきました。さあ、ハトさんはどうしてアリさんを助けるでしょうか。小川の流れでアリさんは苦しがっていました。ハトさんは流されているアリさんの上に舞い降りて加えている葉っぱを落としてやりました。アリさん、この葉っぱに乗って早く岸へお着きなさい。木の葉の助け舟に乗ってアリさんはやっとのことで岸辺に着くことができました。危ないところを助けてもらった。ハトさんの頭のいいのには全く驚いた。ハトさん、本当にありがとう。おかげで命拾いをしました。アリさん、本当によかったね。ハトさんが言うように、あんなところで水を飲まない方がよかった。アリさんとハトさんは元気に家へ帰りました。アリさんはせっせせっせと土の上を歩き、ハトさんはパタパタと羽ばたきをしながら飛んでいきました。ところが途中で、一人の漁師が弓矢であの親切なハトさんを狙っているのに、アリさんは気がつきました。アリさんは漁師に踏まれるのも忘れて木の上に止まっているハトさんに言いました。ぐるっぽぐるっぽ、ハトさんは何にも知らないで泣いています。アリさんは急いで漁師の靴に這い上がりました。漁師は今にも矢を放そうとしています。その時アリさんは力いっぱい漁師の足に食いつきました。びっくりした漁師はピューッと矢を放しましたが、ハトさんを外れて飛んでいきました。ああ、よかった。
ハトさんを助けてお礼ができた。本当によかった。アリさんは元気に飛んでいくハトさんを見て言いました。お日様は緑の野山に一層美しく輝いていました。